台風16号の和歌山上陸の日の大阪、屋根付き自転車の、風の対応状態、それと前の視界、これをちょっと撮ってみることにしました。ちょっと今風もちょっと幾分増しです。15メーターから20メーターぐらいかな。まあ前の視界は良好ですね。横風の抵抗もみんな通り抜けていきます。すんなりと。で、下半身はといえばほとんど濡れてませんね。ちょっとさすがに足元は濡れてます。さすがに足元は。これはもうしゃあないわね。あと腕も少しちょっと濡れてますね。少し。せやけどな、ほとんど大丈夫です。